庭でも周りにペコペコばかりしていた自然だった気がします。コンバットやる気満々さん。ハゲてる人に悪い人はいない。ハゲてる人は頭がいい。聞いたことないです。ハゲてる人はエロいっていうのは聞いたことありますけど、頭がいいとか悪い人いないっていうのは聞いたことないですね。そこなんよ。エロいって聞くでしょ。エロいって聞くでしょ。ショートプログラムで首位に立った男子とともに12日日本時間の明日早朝行われます。以上ニュースセンターから天野がお伝えしました。 RKB ヘッドラインでした。続いて RKB 天気予報、羽子板浜由美のやめ人形会館がお送りします。気象協会から増田さんです。こんにちは。
ジャパンはこの活動を支援しています。